はい、どうも、リアルバッキョウです。さて、今僕はですね、大会に向けて減量中なんですね。まあ、7月16日だったかな。なので今回はですね、僕がダイエット中に買ってるものを紹介していきたいと思います。ちなみに今回は僕がヘビーユーザーとして使っているイオンに買い物に行っていきたいと思います。なのでイオンで買えるダイエット商品、これをね紹介していきます。では買い物に行ってきます。じゃあねー。はい、さて買い物から帰ってきました。ではですね、早速商品を紹介していきたいと思います。はい、まずはですねこちらです。銀鮭、鳥取県産 131g。 これはね今日のおやつです。ちなみに鮭の脂質は DHA と EPA といって非常に良質で、さらにアスタキサンチンという物質が入っていて、これが脂肪燃焼を促進してくれます。そしてね、さらにね、あの鮭、これなんとパックの鮭で、多分これイオンしか売ってないんじゃないかな。なんとね、レンジで1分間チンするだけで食べれるという最高の優れもの。これはねおすすめです、本当にね。そして次はオーガニックベビーリーフ。ベビーリーフもね、まあ、食物繊維やビタミン類が入ってて非常にいいので、あとね、ついね、お腹空くからかさ増しするために食べてますね。はい。あとは、これ結構おすすめしたいものですね。あの、ふりかけたち。うん、やっぱりね、あの、ダイエット食を食べてて、結構味飽きてくるから、こうやってふりかけで味を変えてあげると非常にね、美味しく食べれます。飽きずにね。これはおすすめです。あとね、結構イオンでおすすめの商品なんですけど、まだあるね。このね、あの、有機タケノコおかかに。なんとね、タケノコはね、まあ、脂質もほぼなくて、炭水化物が少し入っているだけなんで、あの、まあ、かさ増しとしてね、食べるというのにいいですね。しかもこれね、レンジでチンすれば食べれるから非常にいいです。これもね、もうトップバリューのイオンの商品。これもめちゃくちゃいい。あとは、あ、これ。これもね、トップバリューの商品ですね。あの、鶏肉と大根の、なんかな。炊き合わせ。これめっちゃくちゃ美味しいんです。しかもね、タンパク質が 13g 入ってて、脂質が 6g。でもね、鶏皮を除けばほぼ脂質ゼロなんで、非常に食べやすくて美味しくて、タンパク質も取れていいです。これもね、なんとレンジでチンするだけで食べれるという超優れもの。はい、今度はね、このまたトップバリューシリーズです。このね、タッカンマリというね、これ多分なんかな、韓国の食べ物かな。これもね、タンパク質が 11g 入ってて、脂質が 4g で、ダイエット中でも食べれて、これもやっぱりあの、チンするだけで食べれるやつ。これね、めっちゃいい、これも。美味しい。あとは、野菜ですね。やっぱりね、筋肉の最高のいい野菜といえば、これ、アスパラ。ガスですね。まあ、ビタミン B 群も多いし、あとね、体の水分を排泄してくれるという、そういうね、効果もあるから、むくみを取ってくれます。で、あとは、良質な脂質を取りたいので、アボカドですね。まあ、良質な脂質を取ることによって、脂肪燃焼の効果もあるし、肌をきれいにしてくれるというね、そういう効果もあります。で、あとね、あれだな。お茶漬けの素。これはね、朝ごはん僕は結構お茶漬けなんですよね。なんか感度がめんどくさいから、お茶漬けの素を、まあ、鶏肉と、白米にかけて食べてます。結構ね、おすすめですよ。美味しい食べ方です。あとは、これ、あの、糖質オフの、なんか栄養ドリンク的なやつ。なんかね、甘いものみたい。で、僕が最近ハマってる、あの、ノンアルで脂質というかカロリーゼロのノンアル。お酒はね、僕ね、アルコールアレルギーで飲めないんですけど、まあなんかお酒を飲んでるような気持ちをね、出してくれるという商品ですね。で、こちら。本当はね、あんま食べちゃよくないんですけど、あの、これ米粉パンですね。で、脂質とかはね、かなり少ないので、まあ悪くはないんだけども、うん、まあちょっと今日こういう気分なんで、これを少しだけね、あの、妻と、あの、分けつつ食べていきたいと思います。で、あとは、後半ですね。塩昆布。塩昆布、これはね、なんか、味変したい時に、少しかけてあげると味が変わって、なんか、気分転換になりますね。はい。こういう気分転換もダイエット中は大事です。あとはね、あ、これ、あの、すみっこ暮らしかも。これはね、息子のですね。ただ、脂質がね、低いから悪くない。別に。で、あとはこれだ。最後な。これ。
今ね、絶賛映画放映中ではないか。うん。放映中なのかな、今。の、コナンのね、アートギャラリーコレクション。これもこれちょっと開封しましょうかね。これね、なんかいろんなのが入っててね。しかもね、デザインもいいんですよね。結構僕はコナンが好きなんで、うん。まあ、好きなんでって言ってもあんまり見てないんだけど、アニメをたまに見てる感じ。うん。ちょっと開封してみましょう。何が入ってるかな。前回ね、ちなみにね、ジンが入ってて、ジンかよってね、感じ。さあ、今回は何が入ってるでしょうか。うん。いや、こんなね、ほら、オープニングのね、この扉絵。これになってて、なんだね、これね、なんかな、僕ちょっと見ないですよ。せーの、はい。誰？アムロさんだ。うん。これ当たりっすね。やったね。はい。これがですね、僕の普段の買い物ですね。で、一番のお気に入りは、結構コーツつけがたいんですけど、このね、チンするだけの鮭か、このチンするだけの鶏肉ですね。この辺美味しいし、手軽なんで、これちょっとコーツつけがたいですね。うん。ってことですね。こんな感じで僕は日々ダイエットしてます。次がですね、まず最初の大会が7月16日なので、これに向けてさらにダイエットを頑張っていこうと思うので、皆さん応援のほどよろしくお願いします。ということで、本日はここまで。皆さん、また次回の動画でお会いしましょう。さよなら、バイバイ。じゃあね。以上でーす。チャンネル登録をお願いします。いいねもお願いします。他の動画も見てね。バイバイ。バイバイ。